姫さん、お久しぶりです、どうも。今日はせっかく来たんで、まずはです。これです、お土産を。はい、カボスのお菓子ですから。召し上がってください。ありがとう。ちょっとブログとかね、アイモードとか、いろいろ見ましたけど、どうしたんですか？暗くないですか？いやいや、暗いとかそういうんじゃなくて。いや、そういうんじゃなくて、ってこんなチャンスじゃないですか。おかしいんだって、今の状況がさ。お前らに分からんかもしれんけど、どう考えてもおかしいのよ。いや、おかしいけど、ちょっとこれまあ、とりあえず見てくださいね。これを、ですね。どうですか、FTO の選手、スタッフ、これね、みんなからの激変のメッセージです。よく読んでください。なんかね、そういううだうだ言ってる時じゃないんじゃないですかね。せっかく決まったチャンスなのに、なんだったら、まあ、俺変わりましょうかってぐらいですね。九州男児でしょ？後輩とかもみんな応援してますよ。みんなと一緒に戦ってる代表だと思ってくださいよ。まあこんだけの味方がいるということですよ。ありがとう。頑張りましょうよ。ありがとう。ご覧の九州出身の皆さん、2月17日ぜひですね、同じ九州のふごふご夢二選手を応援しに行きましょう。